はい、どうも、チャオハン、チャオンコです。天気。これからシールとされて海になるところですが、一度開けてみます。この運動の部分から試します。よし、天気。これを開けて、本当にさ、パワートランチしたんですよ。認定と書いてある。認定の邸宅、もう一つ、決めたんです。ごめんなさい、わからない。